おでんとしまち、あ、違う、外で子供の声がした。あ、うん、子供と遊ぼうと思った。おでんダンするの、一緒にやるの、ダンするの、始まるよ。おでん、プレイス、プレイス。始まるよ。外行くの？外行く？外行く？いいよ、行っといで。帰ってきたね。すごいね。すごいね。よくわかる。読んでる。もう一からなんだよね、今日は。そうなんですか。ね、怖いですよね。早いよ。早い。それでなんか適当に番号振ってたら間違えちゃって、それでだから、そうで気づかなくて、いやそれで私もちゃんと1から、あの、シャープ1って言って振り、振ってったら、あ、今度は25回目なんだと思って。そう、そうですね、考えたら2年の12回完結だから。で、私が多分あの入院とかしてお休みしちゃった時に数が出てたんだと思う。なんかよくわかんなくなって。そうだった。私もなんか何回目とかあんまりそんなに。オーデン、プレイス、プレイス。プレイスはしたくないな。えらいな。面白いね。なんか子供の声がしたから入ってきたぞみたいな。そこでお利口さんに出たら行っていいってよかったね。それがわかった。すごいですよ。今年のオーデンはすごいですよ。去年終わりぐらいから。笑って呼吸が乱れまくりましたけど。あらら、健康の音よね。一緒にやるの？ダンスで？ダンスでな？一緒にやるの？一緒にやるの？一緒にやるの？そう。一緒にやるの？いいけど。ここで入って、ここプレイスプレイス。一緒にやらないでしょ。ダンスル？ダンスル？23、24やって、今日は手を1、2だよ。はい、ここでプレイスプレイス。ここでチキン入ってるから。はい、カモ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 。プレイスプレイスプレイス。あ、チキン。チキンは自家製チキンが入ってる。多分でもそれも、だいぶ自然になったね。これでもまだちょっと鏡の中の自分を見て、まだちょっとだんだん、だんだんいいかもしれないっていう感じです。だんだんいきます。はい。はい、じゃあ今日は、うん、あ、じゃあレイからお願いします。お願いします。わざとらしくないバージョンを心がかけつつ、うんうん、ちょっとやってみま、やってみましょう。でもまだわざとらしいと思ってやってみます。だんだんいきます。
目が大きかったかな。いや。っていうんだったら、一歩目が狭かったかな。忘れないね。まあ、そうやってすれば。でも、まあまあ、一歩目は歩幅取れてたから、そんなに悪くはないですね。まあ、シーズーショー、チーシーの時に、ものすごいやっぱり重心移動がさ、外から見てわかるけど、まあ気持ちいいから、まあシーズーショーはいいかなと思ったりもして。TC はやりたいですね、ちゃんと。うん。無術だから。そうそうそう。TC はあまりにもやっぱり、こうなったり、こうなったりが外から見えちゃうから、あんまり。歩幅を最初に広げたんですけど、うん、広すぎました。いや、そのぐらいがちょうどいい。すごくいい歩幅になった。どうですか、肩幅が狭めなんですよ。うん、体の割りに、うん。そうなんですよ。でこれでも結構広めなんです。すごい広い、私には。うん、そうだろうね。外肩幅。でも、最初に会った時のしまちゃんは、もっと狭かったんだから、あの、本当に始めたばっかりだよ。うん。困ってます。うん。だからそれに思うと、あの、ずいぶん、下半身が強くなった。っていうのはもう、この、何年かで。何年か変わります。硬い。うん、だからすごくこう、あのね、音楽畑で生きてきたのかもしれないけど、とにかく筋肉がなかったんだけど、あ、それがついたよね。本当に。おかげさまでですよ、本当。体重が増えたんですよ、筋肉で。ああ、そう。嬉しい。ああ、素晴らしい。そうですよ、本当に。筋肉と思っていますもんね。うん。じゃあ、わざとらしくないように。うん、足裏全体に乗りつつ、ちょっとの体重移動はあっても、押されて倒れない程度に。うん。難しいですね。前にいるんだよ、敵はね。ここでそうですよね。うん、で、手を払って押さえるんですもんね。うん、でまあ、こう、バーンと突き飛ばされないようにっていう感じ。ドンと来い。こうやって後ろにやった時も、背骨をたわんでも、体重があまり一緒に倒れちゃってますね。そうそうそう、そういうことじゃない方がいいね。丹田充実で。その、重心移動があると、突き飛ばされるわけだから、相手には。後ろかかとにかかったって思われたら、でもまあそんなこと気にしなくていいけど。気にしたくなりますね。あ、そうそうそう。気にしたくなるよね。だからなんかちょっとあんまり分かられないように。分かられないように。うん、ちょっと。固まってる感じでやってみたらいいのかもしれない、ね。一回そうですね。重心移動はしないで、背中だけ固まっとか。うん。難しいな。難しいよ。あ、でも、目線だ。ずっと膝を揺らさなかった。うん。膝を持ってみたいな。重心ばかりを。やるところもあるんですよね。膝がさ、最初は伸びてていいよ、もうちょっと。最後に、そうですね、うん、最初から押さえてる時に、そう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 いうこと、そういうこと。最後に押さえ込みたいんですよね。そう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 。ゴールもならないとね、うんうん。最初からもう曲げちゃってるから。軽い終電ぐらいにしておいて。うん、もう立前の立ち姿勢でいいわけじゃない。ちょっと膝が緩んでるぐらい。最後に押さえた、うん、浅いから難しいよね、うん、もっと曲げられるんだったらいいけど膝を、うん、だけどそうするとちょっと大変だと思うから出ますか、うん、もうちょっと曲げてもいいかもしれない。極端にやってみよう。最後これくらいぐらい曲げるといいけど、まあそれ大変だからやめとこう。こうやっても鉄が出ないで終電にしとくためには、やっぱり足が開いてる方がしやすいんで。ああ、股関節が緩むから。ああ、そういうことかも。いや。歩幅を取るほど股関節ってなんか緩みやすくないですか？うん、まあまあまあ、まあまあ、変わらない。変わらない。しかし、TC だけで終わってしまう一生が。難しいな、本当に。膝も緩めていくんだよ、最初に。先に緩む。膝、肘、手首、指先ですもんね。うん。それで最後まで緩むんですね。うん。
今の出だしがあまりに最初に曲がりすぎてんじゃない？もっときっともうちょっとけつけちょっとずついやあまりにもそんなに伸ばせないから、うん、あ曲げられないから、うん、最初ちょっとあ棒立ちっていうのはどんな感じ？しまちゃんの棒立ち。うん。でちょっとふっと。あそんな感じからいこうか。こんなに良くて、うん、OK？ うん。こっからやる。うん。うん。あ抑え込むっていう意識大事かもしれないですね。先生敵を抑え込む。うん。抑え込まない。抑え込まないいや、抑え込むっていう、うん、敵の腕を払って敵をえいって抑え込むのかなあれ、うん、この段階で腕を掴まれてるわけですよね。ここで敵の手を払ってでこれで目線を上げて、うん、上げて倒すこうだ、もうどんどんねその後、あれここは抑えてない敵をうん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 あれ、うんうんうん、払った後押さえてるまあまあ、まあまあなんかあ、こっちにしまちゃんが来たおかしい。面白い、ね。私が顔上げたから。なんだ。進む先生の手で見た。そんな風になっちゃう。あれって。私が顔上げたから。うん。こう捕まる手を払って、まあまあ。でもこれはさ、あの一番リラックスしてていい。あ、リラックスして。うん。うん、いいじゃない。あ、リラックスっていいか。うん、うん、そうそうそう。あのピンときました。うん、あ、リラックスっていいか。いや、なんかそのいろんなことをここでやるかもしれないけど、最後の停止期は、やっぱり一番力が抜けてるのが望ましいよ。そこは。水面の丸と押さえるようにですもんね、先生の解説。こうはなるけどね。そうなりますね。ならない方がいいな。うん、上からの上から体重かかと指先に移動しない方がいいですか。うん。いないしない方がいい。うん。じゃあしないバージョンで、うん、背中のたわみだけでやってみる。うん。ああその方がいいかも。全然多分移動しないですよ、足裏、うん、いいかも全体、うん、本当ですか。いや、絶対手が上がったら移動してするから。ちょっとしますね。うん、だからそれぐらいでいい。意識してしなくなりました。あ、それでいい。おー、なるほど。自然で